トランプ不人気でも、共和党に勝てない民主党。ジョージア州の補欠選挙はトランプの不信任投票とも言われていたが、クリストファー・アウカ・ベリー・ロイター。トランプ大統領の不信任投票の位置づけで過去最高の資金を投じた選挙だったが、共和党の優位は崩せなかった。ドナルド・トランプ米大統領の不信任投票として注目を集めたジョージア州ロックの連邦下院議員補欠選挙は20日に決選投票が行われ、共和党のカレン・ハンデルの当選が確定した。共和党が民主党をどけ、トランプ大統領が信任された格好だ。この選挙はアメリカ政治史上最も金がかかった下院選でもあった。ハンデルと対抗馬の民主党候補ジョン・オーソフの選挙対策本部、そしてそれぞれの支援団体が費やした資金は少なくとも5700万ドル、NPO、民意を反映する政治センター、調べ。過去の最高記録は12年のフロリダ州の選挙だが、その2倍近い金が乱れ飛んだことになる。4月の第1回投票で決着がつかず、ハンデルとオーソフの一騎打ちになって以降、わずか2ヶ月足らずにこれだけ金が費やされたことになる。なぜこれほど巨額の金が使われたのか、背後には誰がいるのか。ニューヨークタイムズ紙によると、選対本部が集めた資金はオーソフの方が圧倒的に多く、2360万ドルだった。その大半はニューヨーク州やカリフォルニア州など民主党が強い主要州からの献金だ。全米のリベラル派団体の協力を得て、オーソフは20万人近い少額献金者から寄付を集めた。対照的にハンデル選対が集めたのは450万ドルに過ぎないが、大半がジョージア州内からの献金だ。保守強硬派の議席、また全米各地の共和党の委員会と特別政治活動委員会、スーパー PAC がハンデル応援に1800万ドルをつぎ込み、テレビなどを通じて盛んにネガティブキャンペーンを展開した。民主党が連邦下院で過半数に届くにはあと24議席必要で、1議席増えたところで大した影響はない。それでも州外のリベラル派がせっせとオーソフに献金したのは、トランプに大打撃を与えるためだ。ジョージア州ロックは70年代から一貫して共和党の下院議員を選出してきた。民主党にとって、今回の補欠選はそんな強固な地盤を切り崩すチャンスだった。前任の、トム・プライス、共和党、現厚生長官はオバマケアに強硬に反対し、トランプのオバマケア改廃案の立案にも参画した人物だ。そのプライスが占めていた議席を奪えば、民主党にとってはとりわけ象徴的な勝利になる。